ちは。今日はお餅つきをしたいと思います。お餅つきは私の大好きなことの一つなのですが、今日は初めてのことにまた挑戦してみたいと思います。それは通常私たちが家族がみんなでいただいているご飯にいつもこういう雑穀米を入れていただいておるのですが、この雑穀米をお餅に入れるとどうなるのかなといつも思っていたことがありまして、それを今日ちょっとやってみたいと思います。この量は我が家の1回のご飯4合から5合炊くのですが、その時に入れてる量がこの量です。で、今日はこのもち米は 1.4kg 一升です。一升を2薄つきますので、この量を倍にしてみようと思います。これの倍を入れてお餅をつきたいと思います。それではどうなることか分かりませんが、頑張ってみます。今餅つき機にお米を 1.4kg 一升ですね、入れました。そして何分にも初めてですので、この雑穀米をどうしたらいいかなって考えた時に、この蒸す前に今回のこの一薄めは入れてみようと思います。そして2回目は蒸し上がった時に入れてみようかなと思っております。そしたらその違いがどうなるのかなっていうのを今日は試してみたいと思います。まず1回目ここの中に入れて、これから蒸すに入っていきます。そして今日のお餅つきは本当に簡単に済ませようと思っておりますので、これは通常使っておるまな板です。そしてこれお盆2つにサランラップを引きまして、そこの上に片栗の粉をのせております。こういうふうにも簡単に済ませようと思っております。今もち米を機械が蒸してくれてますので、約25分ぐらいかかりますかね。その間のこの時間が私の一番の楽しみで、いつものようにコーヒータイムとしております。そして今日私がやろうとしていることは、我が家はいつもこういう雑穀米をお米の中に入れてるんですね。で、五穀じゃなくて我が家は18種類の穀物が入っておる18雑穀米っていうのをお米の中に入れて毎日いただいております。これが健康にいいのかどうかは分かりませんが、こういうことを娘のお友達から教えてもらって、もう10年ぐらいですかね、十数年前ですかね、からずっと続けております。おかげさまで家族がみんな元気でいてられるということは、その教えてくださった方に感謝だなと思っておるんですが、これを食卓に載せることでやっぱりいいのかな、これが体にいいのかなとお米を洗うたびに思うのですが、それをお餅にしたらどうなるのかなっていうのはずっと思っておりました。で、今日は5月の5日ということもあって、普通は柏まんじゅうとかそういうのでお祝いしたりするのですが、ちょっとこういう雑穀米の入ったお餅もついてみようかなと思いました。で、出来上がりは初めてなので全く分かりません。蒸す時からこの雑穀米を入れるのが良いか、蒸し上がってつく時に入れるのが良いか、それが分からないので、今日は2升のお餅を用意して両方やってみたいと思います。どちらがどんな感じになるか、すごく今から楽しみにしてワクワクしております。もう少しの間コーヒーをいただきながら
もち米の蒸し上がるのを様子を見てみたいと思います。今地蔵で蓋が開きました。これからこの雑穀米がどういう風にお餅となっていくのか楽しみです。雑穀米がちらちらと見えるのですが、これでうまくお餅となるかなと思いながら今じっと見ております。見た感じではいい感じに曲がってるんじゃないかなと思うのですが、どうでしょうかね。くるくると回るようになってきました。かわいいですね。機械がピーピッとなってきましたので、多分もうこれでもうすぐつき終わると思います。できました。ここにまたいつものようにトントンと開けます。きれいに出ましたね。そしてここにまた羽がありますので、この羽をちょっとお箸で手伝いながら取りたいと思います。見た感じではなんかすごくいい感じにできてるように思うのですが、手でいらった時にどんな感触かはまだ初めてのことで分かりません。やってみます。あ、いい感じだと思います。すごく柔らかいです。もっと硬くなるかなと思ってたのですが、柔らかくてすごくいい感じにできてると思います。これをいつものように子持ちに取っていきます。熱いですね、お餅は。こんな感じに取ります。わかりますかね。この黒いのは黒大豆と小豆もありますね。この18雑穀米ですので、小豆も入っております。すごく見た目は美味しそうにできております。あ、綺麗にいつものように私が大好きなツルツルの赤ちゃんの肌のようなお餅になりました。こんな感じです。いい感じになったと思います。お餅にできないかな、できないかなと思っておりましたので、今日は夢が叶ってとても嬉しいです。これだったらまたついてもいいかなと思うぐらい綺麗にできたと思います。こんな感じですね。これでまた次々と取っていきます。 1.4キロ、一升ですね。一升でこれだけのお餅が取れました。26個ですかね。これは蒸す時から雑穀米を入れた分です。2回目のスタートです。これは雑穀米は蒸し上がってから入れてみようと思います。それではこれだけを蒸していきます。2回目の今蓋が開きました。ここに バラバラと入れていきたいと思います。どうなりますかね。1回目はもち米と一緒に蒸したのがうまくいったのですが、こういうふうに後で入れるのはどうなるのかなと思っております。うまくいけばいいのですが、これで様子を見てみます。2回目のお餅です。つき終わりました。羽がこんなところにありましたので、これを取り出します。
これが熱いんですよね。熱いお餅の中に埋もれておりますので取り出すことも大変な作業なんですが、これを取ってしまえばあとはもう楽にできます。はい、取り出せました。これは蒸し上がったもち米に後で雑穀米を入れました。触った感じではやはり最初から蒸す時から入れた方が少し柔らかいかなって、これの方が少し硬いかなっていう感触はあります。ちょっと取ってみてしますね。お餅自体は硬さは変わりません。ただこの雑穀米の入れている一粒一粒がやはり蒸せてないので少し硬いのかなという感触です。粒粒感が手に当たるというか、そんな感じですね。先ほどの1回目の方が滑らかな感じでした。こちらが1回目ですね。見た目は全然変わらないのですが、手で触った感じがちょっとブツブツしてるかなという感じなので、やはり蒸す時から一緒に入れた方がいいかなと私の感想です。じゃあ続きも取っていきます。2回目の餅もここが赤ちゃんの肌のようで、綺麗なことは綺麗なんですよね。これで雑穀米入りお餅つき完成です。こちらは蒸す時から雑穀米を入れたお餅です。こちらの方はつく時から雑穀米を入れたお餅です。私的にはやはり蒸す時から入れた方が滑らかないいお餅ができたように思います。初めてのことだったので経験してみてよかったです。次回から私的には蒸す時から入れようかなと思っております。ちょうど子供の日で五穀豊穣、健やかな実りある一年でありますようにという願いも込めまして、5国ではないですね、18国雑穀米入りですがやってみました。どうでしょうかね、美味しそうですかね。本日もご視聴いただきましてありがとうございます。また頑張りますのでよろしくお願いいたします。よかったらいいねボタン、そしてチャンネル登録よろしくお願いいたします。それでは失礼いたします。ありがとうございました。我が家が毎日いただいております雑穀米はこれだけの種類が入っております。